せだ。頼んだぜ。北関東最速の下りや。怖い、やつは。ファイヤーを使い切ってでも食らいつけ。わかりました。全力でやってみます。役者は揃った。最高のドラマが動き出すぜ。藤原匠です。よろしくお願いします。チャンスがあったらもう一度あんたと走りたいと思ってた。今度は俺が勝つぞ。昔の俺みたいにただがむしゃらに走るだけじゃダメだ。今の俺の86なら勝てる。この圧力どっかのクソ親父と嫌になるぐらいそっくりなんだよな。前よりもプレッシャーを感じないぜ。高回転域を使わなくても集中力で逃げ切ってみせる。乗りやすい。フロントがグイグイ入ってくれるから思い切ってライン作れる。話しておきたぜ。やっぱり後ろに食いつかれる感覚にはなれないな。前よりも速くなってる。自分でもちょっとびっくりしたぜ。こんなこと今まで一度もなかった。とにかく絶対この車で勝ちたいんだ。マジかよ。向こうもこっちと同じことができるんだ。自分の技で抜かれるなんて。見えなければいいんだ。もし聞いたらやるか。あれ、今までも目いっぱいだと思っただけ。この車のギリギリのポテンシャルを俺が引っ張り出していくしかない。それができなきゃ俺は B のドライバーでいる資格がない。近づいてる。少しずつ差が詰まってる。俺は本当に D に入って進歩してんのかな。悔しいけど満足してる。高回転ゾーンを駆使しても勝てないような相手バトルできたのか。